誠にありがとうございます。本日司会を務めさせていただきますマリノと申します。よろしくお願いします。はじめにご挨拶したイヤオラナという言葉、タヒチ語でこんにちはという意味になります。今日はこのご挨拶を覚えていただけたら嬉しいです。さて、オープニングはいかがでしたでしょうか。このオープニングには出港したアレヌイという船が新天地へと仲間と協力し合い歩みを進め、苦難を乗り越えた先にたどり着く様子を表現しています。アップテンポな曲調に乗せ、子どもたちのはしゃぐ姿が可愛かったですよね。最後のレアカノアクラスクールのカヒコはまた次なる道を示してくれているようです。本日のアレヌイタヒチの柄は3部制となっています。アレヌイタヒチが歩んだ10年間の軌跡をアレヌイらしくお伝えしています。そしてその10年をロビーにてお写真でもご覧いただけます。生徒の皆さんの手作りの写真展もお楽しみください。続いての演目を紹介します。オテア・アレヌイタヒチ。スクール名でもあるアレヌイタヒチはタヒチ語で大きな波を意味します。一粒の雫が流れ集まり、やがて海になる。さまざまな思いが集まり離れを繰り返し、また空へと戻っていく。